から自殺まで考えて、はい、自殺っすか、薬たくさん飲んで。はじめましょう。はじめましてじゃない方もどうも、水木屋です。今回はなんとね、僕が新企画を考えまして、徹子の部屋ではないんですけど、水木玲斗の部屋っていうね、コーナーを設けようかなと思って。で、どういうコーナーかというと、本気でね、ちょっと相談したい、僕に対して相談して悩みがあるっていう子に対して、本気でちょっと僕が、まあ聞いてあげようかなって思ってて、まあ答えてあげたりとか、助けてあげれることによって、こうまあプラスになったり、それでね、悩みが解決できたら、すごい僕もいいなって思うんでね、本当に本気で悩んでる方にね、まず今日ちょっと来ていただいたんで、解決までいけたらいいなって思うんですけど、ちょっと解決に向けてね、話していきたいと思います。今回のね、ちょ相談者の方はちょっとこの方です。はじめまして。はじめまして。今日はどうされたんですか？今19歳で、指名してるホストさんがいて、学校とかにも通ってなくて、着替えとか何にもなくて、店でどんでもいいみたいな状態になってて、そこで原宿から出てた時にたまたま声かけてきてくれたのが今指名制でホストさんで、はいはい、でその担当を講演したくて、もっと稼ぎたいなと思ってるんですけど、今は全然稼げてなくて、どうしたらいいかな。なるほどっすね。まあ、担当応援してあげたい。今風俗をやられてらっしゃるってことですよね、はい、そっかそっかそっか。ちなみにですけど、どういった接客を自分にしてる感じですか？とりあえず出勤して、はい、とりあえず接客してる、頑張ってるって感じですし、お客さんが来るなと思ったから自分で接客。なるほどっすね。まあでもその、僕はなんかその風俗っていう仕事に対して、まあ偏見全くないし、一つのお仕事として、僕はすごいなって、リスペクトする職業だなとも思うんですよ。で、それに対して、まあ気持ち悪いとか、そういう気持ちってすごいわかるけど、やっぱり応援したいっていう気持ちがあるわけじゃないですか。それは売り上げの面で応援したいんですか？あ、そうですね。したらやっぱり売り上げを上げるためには一生懸命そういう仕事をしないといけないわけじゃないですか。だからその仕事別に好きになれとは言わないけど、得意になった方が自分にってプラスになる可能性があるしね。例えば嫌な人だから嫌な感じを出すんじゃなくて、嫌な人に好かれることを意識したら、例えばそういう風俗じゃない場面でもその嫌な人に対して自分が良くしてあげて、でその嫌な人がいい人に変わる可能性があると思うんですよね、その違う仕事でも。だからちょっと意識を切り替えてみて、どうやったら人に好かれるんだろうっていうのをちょっと考えてみてほしいかなと、まずは思いますね。僕はね、いろんな人に対してどうやったら僕って好かれるんだろうとか、男性も女性もそうですけど、どうやったら嫌われないだろうっていうのを意識して話すし、それは自分のためでもあるし相手のためでもあるから、だからそれは風俗っていう仕事じゃなくてもいろんな面で使えると思うんで、ぜひそれをちょっと意識してほしいかなと思いますね。どんな学生とか、まあ、本当どんな昔どんな過去が？全然学校に行かない不登校で、はい、家出とかもしてて、この先の人生夢とか希望とかも何もなくて、生きてても意味ないなって思ったから、自殺まで考えて、はい、自殺っすか？薬たくさん飲んでボディしたり、はい、リストカットをいっぱいしたりしてました。ねー、でも今の担当に出会って、はい、まあ、生きがいみたいな感じになって応援したいなって。じゃあめっちゃいい人なんですね。どんな人なんですか？優しくて、なんか新しい希望をくれる人。すごいな、それは超いい人ですね。まあ、でも無理しすぎはやっぱり良くないですから、まあ、本当無理しない程度にっていうのと、まあ、でもその頑張ってあげたい気持ちっていうのはすごい大事なんで、それは伝えるべきかなと思います。まあ、稼ぎたいっていうのは、なんかその僕はその風俗で稼ぐイコールどうこうっていうのは分からないんですけど、僕が意識してるのはやっぱり接客業としてこう笑顔でやったりとか、相手にどれぐらい気を使えるか。やっぱ人と同じことしてたら同じ量しか多分稼げないと思うんですよ。じゃなくて人の2倍3倍気を使える人がズバ抜けると思うんですよね。だからどれくらい気を使えるか、どれくらい優しくできるか、あとはやっぱ明るさですよね。やっぱそういう過去があるからこそ、もしかしたら人前に対して明るくするっていうのは難しいかもしれないですけど、例えば担当さんの今一緒にいることってすごい楽しいこととか幸せなことだと思うんですけど、それを一緒に考えて、まあ、そこを楽しみご褒美に持ってって、でその分ってここは明るくしよう楽しくしようっていう接客をもしできたとしたら、それがもしかしたらお客様に伝わって帰ってくるかもしれない、いい意味で。で見返りは求めちゃいけないです。
僕もそうですけど、例えばこうしてあげたんだからこうしようっていう考え方は絶対ダメ。僕も本当に、まあ、全然大それたことは言えないんですけど、もしかしたらそこは共通する部分があるんじゃないかなって僕は思ってて、で本当に風俗してる女性に対しては僕はリスペクトもありますし、僕がホストしてる分は偏見もないし、それは風俗して女の子が稼げるからとかそういうことじゃなくて、夜食の仲間だなって思うんですよね。僕らだって偏見でめちゃめちゃ悪口言われたこともあるし、ホストなんて言われたことあるけど、僕は今これホストやってて誇りを持って仕事してるんで、まあだから僕は命をかけて仕事してるんで、意識を好きなことってよりかは得意分野に接客業を持ってってもいいかなっていうふうに思いますね。夢とか目標を、例えば風俗じゃなくても多分稼げる仕事ってたくさんあると思うんですよ。で例えば風俗で貯めた資金を明るい未来経営とかに持ってって、そこの部分で大きく稼いでとかでもできたりするし、いろいろやり方あるから、そこで稼げるのはマイナスには確実にならないってことは絶対に稼げた方がいいっていうので、その接客業としての気遣い、明るさ、笑顔、元気っていうのをちょっと実践してみてほしいかなと思います。わかりました。ありがとうございます。ちょっとね、短い時間だったんですけど、もしかしたら共通してるかなっていうところをちょっと教えさせてもらったんで、ちょっと2週間後あの結果を教えていただけたら嬉しいかなと思います。はい、ではちょっと頑張ってみてください。頑張ります。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。